皆さんこんばんは。コリアフェア2021だからコリア。たくさんの方がですね、首を長くして待っていた、待ちに待っていたその時間がやってまいりました。エンハイフンと共に楽しむトークコンサート。ではね、もう早速お呼びしたいと思います。エンハイフンの皆さんです。どうぞ。にゃーすよーでよー。にゃーすよーでよー。アプロアプロ大事。にゃーすよー。안녕하세요안녕하세요어서오세요안녕하세요はい皆さんこんばんは。じゃあまずですね、視聴者の皆様にご挨拶の方お願いしてもよろしいでしょうか。네그럼단체로인사드리겠습니다원투클릭안녕하세요엘라이프입니다안녕안녕안녕はい、ありがとうございます。それじゃあですね、今回は特別にですね、一人ずつ皆さんにご挨拶をお願いしたいと思うんですが、ただこう自己紹介するだけじゃちょっとつまんないかなと、欲をかきましてですね、メンバーそれぞれがエンハイフンでの自分の役割をですね、韓国語5文字で、表現していただければいいなと思っておるんですが、どうでしょうか。これ半分씩자기소개를해볼텐데요그냥하면재미없으니까엔하이픈에서맡고있는역할을한글로다섯글자로설명하면서소개를해주시기바라겠습니다 오케이오케이오야ありがとうございますではリーダーのジョンさんから言ってみましょうかどうぞ어려운데 難しいですね멋있는리더안녕하세요저는엔하이픈의멋있는리더정훈입니다오멋있는리더갖고이리다정훈です기승이형나이순으로갈까요아네아니키 안녕하세요저는엔하이픈의듬직한막내니키입니다오단어모시막내스웨코니키です저는엔하이픈의분위기센터제이입니다오야분위기센터엔하이픈의무드센터제이크です안녕하세요저는엔하이픈의완벽한미남희승입니다完璧な美男희승です네안녕하세요저는엔하이픈에서엄청멋있는성훈입니다오엔하이픈데すごくかっこいい성훈です네안녕하세요저는엔하이픈의무대천재인제이크입니다오무대천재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 제이크です무대천재인오천재인오케이인까지인까지네안녕하세요저는엔하이픈의밝은에너지선우입니다오엔하이픈의明るいエネルギー선우です뭐みんな可愛いです本当にね、本当皆さんも多分そう思ってらっしゃるかと思うんですが、実はこの番組ではですね、日本でリアルタイムで流れてるんですね。日本でご覧の皆さんにちょっと一言お願いしたいなと思うんですが、ここはやはりニキさんからお願いしたいと思います。はい、コリアフェアをコリアフェアをご覧の演じの皆さん、今日は楽しいトークも舞台も待っているのでたくさん期待してください。さすが岡山出身でございます、はい、ではまたこのエンハイフンの皆さんのメンバーの中にはですね、英語が堪能なメンバーもいるじゃないですか。今日はですね、世界各地からご覧になられている大勢のグローバルファンの皆さんにですね、一言いただきたいなと思うんですが、これはやはりジェイクさんからいただいてよろしいでしょうか。はい、はい、Hi guys, hope you're staying safe, staying healthy. We prepared a lot for today's show, so hope you guys enjoy it. 頑張ってください。愛してる。Love you。はい、もう僕英語が分かんないんで、どこで終わったか全然分かんなかったです。ちょっと英語を몰라서어디서끝났는지잘모르겠어요。すみません、ありがとうございます。ではですね、一度座っていただいて、せっかくずっと。はい、ありがとうございます。はい、私が思うにはですね、この時間がハードなスケジュールをこなしているエンハイフンの皆さんにとっても。そしてですね、いつも心の中から応援のエールを送っているファンの皆様にとってもですね、本当に大きなプレゼントになるんじゃないかなと思っております。私たちがですね、これから何をするのか、皆さんと一緒にですね、ちょっと叫んでみたいと思うんですが、僕がですね、エナイプンカハムケットナヌンと言えば、ね、ハナーデューセと言うんで言ってもらえればいいなと思います。あ、はいはいはい、はい、わかりました。じゃあ行きますよ。보겠습니다엔하이픈과함께떠나는하나둘셋랜선여행엔하이픈과함께즐기는에어여행です내주고아리가도우사이마스자それではですね、旅に出る前にですね、엔하이픈の皆さんに一つちょっとお聞きしたいと思います。最後に
여행을 했던 때 이츠ですか? 여러분은 마지막으로 여행 간 게 언제인가요? 僕は 최근에 갔던 곳은 오사카でした. 오, 오사카ですか? 僕の 생まれ 고郷です. 전혀 관계ないですよね. 보혜です. 僕も 보혜です. ありがとうございます. 다른 분은 뭔가 여행 가셨다. 네. 僕は 島根県 の、あの温泉旅行に最後に行きました。いいですね、温泉。大丈夫ですか?なんか皆さん集まってこなかったですか?あ、あの、アイランド始まる前だったので、はい、大丈夫でした。家族と、はい、一緒。他の方なんかありますか?旅行行かれた。 저는 한 2년 정도 됐는데 저도 일본을 간 적이 있어요. 2년간 있었던 데서도 일본에 삿포로와 福岡、はい、東京、はい、今多分ね見てらっしゃる皆さん、うちの町にも来てって絶対皆さん思ってらっしゃると思います。それと、자기사는동네왔으면할겁니다。ああ、ね、皆さんそう思ってると思います。はい、え、エンハイフン流のね、旅行スタイルが皆さんも多分とても気になると思うんですが、ちょっとまた軽く質問して答えてもらいましょう。 여러분 여행 스타일에 대해서 좀 질문을 드리도록 하겠습니다. 旅行に行く時なんですけど、こちら二択になるんですね。두가지선택사항이있습니다。はい、まず一つ目は첫 번째는 できるだけ多くの情報を収集して計画を立てる。 최대한 정보를 찾아보고 계획을 세운다. 아. 오. 2번目はですね. 두 번째는요? 旅行は何と言っても即興的、計画は立てない。 여행은 역시 즉흥, 계획 없이 떠난다. じゃあ皆さん僕はですね、また1、2と言うんで、自分でこう1か2かで選んでいただいてですね、やってみたいと思います。 하나, 둘, 셋으로 1번, 2번을 선택해 주시면 됩니다. 하이. 네, 알겠습니다. 하나, 둘, 셋. 1번. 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 오! 오, 오 뭐야? 오, 오. 네, 이렇게. 오. 오. 아, 뭐야? 아, 바꿨어. 아니야, 아니야. 어, 닉슨도 히슨さんだけが 2번. 하이. 아. 아또 미나산 저 계획을 다테르 ということですよ. 여러분 그럼 계획을 치밀하게 세우시는가 봐요? 치밀하게. 어, 근데 어느 정도는 좀 프리한 그것도 필요한 것 같은데. 그쵸, 그래도 에이. 뭔가 기본 틀은 잡혀 있어야 되니까. 여행할 때. ある程度はあの即興的なものも必要かと思うんですけども、大体の 계획을 決めた 方が いいんじゃないかなと思いました. 오프터리와 저. 두 분은 어떠신가요? 아, 사실 저는 그냥 그냥 여행이란 게 사실 즐기려고 가는 거잖아요. 그러니까 약간 계획을 하면은 평소에도 계획대로 사는데 아~ 여행이 여행만이라도 약간 자유롭게 뭔가 프리한 마인드 하고 싶다 그런 yeah. 마음인 것 같아요. 旅行っていうのは楽しむために行くものなので、いつも計画通りに生きているので、旅行に行っては計画なしで旅行を楽しみたいなというふうに考えました。 あ、ゆきさんは？あ、僕は現地の人に聞いて、そのおすすめのコースだったりとか、やっぱり現地の方が一番知ってるじゃないですか。なので、僕は現地の方に聞いて、その即興的に行くのが一番最高だと思います。 저는 가서 현지분들께 직접적으로 물어보는 게 좋은 것 같습니다. 오, 야, 僕も 네, 계속 계획 다てる 方 なんですけど, 지금 오프타이의 의견 聞いて 僕가 すごい 恥ずかしいなと思いました. 꽤 치밀하게 계획을 세우는 편인데 두 분 이야기 듣고 제가 좀 부끄러워졌습니다. 하이, 그래서ですね, 오늘의 에어旅行なんですが, 行き先は 果たして どこなのかと 気になる方も多分たくさんいらっしゃると思うんですが、今日の目的地やコース、そして旅行メイト、旅行を一緒にする相棒ですよね。それを全部エンハイフンのメンバーの皆さんに直接選んでいただきました。じゃあそれじゃあ行き先の紹介をお願いしたいんですけど、どこでしょうか？ あ、ね、ね、제가 말씀드리겠습니다。ね、저희가エンジン분들을 생각하면서 한국에서 꼭 소개시켜드리는 곳을 이제 5군데를 골랐어요。이제 거기가 강릉 강릉, 전주, 목포, 안동, 부산인데요. 이제 한국에는 정말 아름답고 재미있는 도시들이 많지만 이제 그 중에서도 이제 볼거리와 그리고 맛있는 먹을거리가 많은 도시들을 뽑아봤습니다. 네, 僕たちが 엔진の皆さんのことを考えながら 한국을 소개するなら, 是非ここだと選んだ 5つの場所を紹介したいと思います. それは 강릉, 전주, 목포, 안동, 부산です. 韓国には本当に美しくて、また面白いところがたくさんあるのですが、その中でも見どころやグルメで愛されている5つの都市を選んでみました。 네, 그럼 오늘의 여행 메이트 팀별로 한번 소개를 해볼까요? 오, 오 좋아요. 좋아요. 오, 旅行 메이트도 소개したいと思います. 하이, 자, 오네가이시마스. 1つ目の 팀은? 우선 첫 번째 팀이요? 아, 첫 번째 팀은 이제 댕냥. 댕냥. 네, 제이크 형과
저가 첫 번째 팀입니다. 오토 제이크 산데 댕냥즈 도유 팀입니다. 이름을 댕냥즈 때 도유 의미였을까? 한국어로는 뭔가 이누토 소시테 네코 네코 組み合わせ みたいなのが 댕냥도유. 자, 오타리가 이누토 네코의 팀이다 ということですよね? 아니, 네코도 이누. 아, 네코도 이누. 아, 僕は 이누가 好きです. 네코. そうね、ありがとうございます。では 2つ目の チームはどちらになるんでしょうか? 두 번째 팀은 어떤 분들인가요? 네, 두 번째 팀은 선우와 저와 이제 제이. 선우 성훈 네, 제이. 이렇게 선우 성훈 제이. 네, 이렇게 네. 세 명인데 저희 팀은 바로 비주얼 팀입니다. 오. 선우와 제이なんですけども, 僕らの チームは ビジュアルズ チームです. もうそれはそのままですね、ビジュアルズですよね。ね、じゃあ、はい、じゃあ三つ目のチームは。세번째는요。저희는이제니키랑전데요。막막막막막막막즈。막막즈というチームを僕とニキで作りました。막막즈というのはマジ、長男と막내、末っ子の意味で、まあ長男と末っ子という感じになります。うん、そうですよね。お二人はそう、一番上と一番下ってことですもんね。はいはいはい。いや楽しみでございます。では一番最初このジョンウォンさんとジェイクさんのテンニャンズというチームから、今日はどこに行くんでしょうか。네 이제 세계 문화 유산의 도시 안동입니다. 오. 이제 안동은 이미 하회 마을로도 너무 유명한 도시지만 이제 그 외에도 이쁜 장소들이 진짜 많거든요. 이제 엔진 지금부터 저희랑 인생샷 남기러 가볼까요? 세계 좋아요. 좋아요. 세계 문화 유산의 도시 안동에 가고 싶습니다. 이탈을 ところが 역사 そのもので ある 안동なんですが 모토より 하회 마을でもとっても 유명한 ところですが その他にも 美しい 場所が 本当に 多い ところでもある んです.エンジの皆さん、今から僕たちと、韓国で最高の一枚を意味する人生ショットを撮りに行きましょう。네、바로바로이곳으로떠나볼건데요。이제유종들이살고있을것만같은굉장히특별한장소인데요。すぐに出発したいと思います。妖精が住んでいるような特別な場所なんですが、네、프랑스에지베르니가있다면대한민국엔낙강물길공원이있습니다。산책로가쭉쭉퍼져있고요。이흙길을따라가보시면이제작은이제연못이나오는데여기서와우찍는와사진이바로이제인생샷이라는소문이있습니다와우그래서지베르니가르나라한국에는낙강미즈노미치공원이있습니다여기는아름다운나미키미치가있고옆에는작은池가있는데이곳에서사진을찍으면인생샷이찍을수있는곳이되어있습니다なるほど、アンドンで人生ショットを撮るということ、まあ、人生ショットというのは人生最高の一枚だったりするんですけど、お二人は結構普段から写真は撮る方なんですか？두분은평소에도사진을자주찍으시나요？약간남찍사라고하죠。남찍사를찍을때도있는데사실저희는엔진분들은비하인드컷을더좋아하시잖아요。그래서셀카를더많이찍는거같아요。셀피。人に撮ってもらうことも多いんですけども、やっぱりエンジンの皆さんはあの自撮りを好んでくれるので、自撮りもたくさん撮ります。そうですよね。あの普段の姿が自撮りだと出ますもんね。ね、평소에많이찍으시는것같습니다。はい。ね、ね、あの写真撮るときですね。まあ皆さんあのプロじゃないですか。だから好きな角度だったり、好きなポーズだったり、そういうのってあったりするんですか。それから찍으실때아무래도여러분은プロインで、写真で찍을때뭐각도라든지ポーズ라든지좋아하는게있는지아僕は this pose 好きです。this pose 好きです。this pose。this pose。はい、そのこのポーズですよね。いやいやもう僕がやったら怒られそうなんでやらないで。やらないですか。제가하면욕먹을것같아서。ジョンさんはどうですか。저는이제보통그랬을텐데옛날에는셀카찍을때위에가되게많이남았는데많이남았는데이제이렇게셀카찍을때위에가안남게아는昔は写真を撮ると上にちょっと余白が多かったんですけども最近はあの余白ができないように撮るように心がけてます。いやいやすごい僕もあのちょっと一回やってみたいと思います。余白が残らないように。ちょっと한번해보겠습니다。余白やっと。ああいやはい。まだまだ紹介したところあるんですよね。あ、네。次は安東의포토명소로도유명한한국야간관광백선으로도선정된월영교로갑니다。이제봄에는예쁜벚꽃길이쫙펼쳐지기도하고밤에는형형색색의조명들로도이렇게채워지기도하는데저사진보이시죠이제
진짜 기억입니다. 続いては安藤のフォトスポットとして広く知られている韓国夜間観光百選にも選ばれたオリョン行です。春になると美しい桜並木が美しく、夜には色とりどりにライトアップされた壮観な景色を見ることもできます。사실저기서찍으면은뭐약간뭐각도이런거필요없이찍으면인생샷이나와요사실배경이다했다라고할수있습니다포즈も関係なしにシャッターを押すだけで人生ショットを撮ることができると思います背景がいい仕事をしてるなというふうに言えると思います네이제또안동에는이제한옥카페들이많아서이제차를마시면서이제막사진도찍고이런거를인생사진을남길수있습니다예また안동には韓国の伝統家屋ですね韓屋カフェも多いのですが休憩がてらお茶を飲みながらも人生ショットを撮ることができますはいありがとうございますあの安藤を紹介していただいたんですけどさっきねあのジョンさんが言ってたオリョン魚っていうところでですね僕も映画撮ったことあるんですよだからとても綺麗なところなんでぜひまだ行かれたことない方はですねぜひ行ってみてくださいじゃあそれでは次の場所に移動したいなと思うんですがジェイさんソヌさんソンフンさんのビジュアルズチームですよねじゃあどちらでしょうか어디에다녀오셨나요아네드디어저희차이네요이제길거리음식부터야시장까지그리고작정하고이제먹기위해이제떠나는여행그런곳입니다바로전주로갑시다와스트리트푸드からナイトマーケット思い切りグルメ旅行が楽しめる전주です전주をご紹介していただくということなんですけど実際にですねソヌさんがですねあのエンハイフの中ではこうモッちゃんあのこうねあのなん日本語で言ったらなんて言うんだろうな食事番長というような噂を聞いてるんですけど食事番長なんですけどソヌ씨는이제먹장으로도유명할텐데요이거본인도인정하시나요네저도알고있습니다네自分もよく知っています먹장선우じゃああのソヌさんが一番好きな食べ物例えばまあ一日に三回四回五回食べても飽きないよっていうような食べ物って何かあったりするんですか？그렇다면ソヌ씨가하루종일몇번을먹어도질리지않을가장좋아하는음식이있다면어떤걸까요？어저는민트초코를가장좋아하기때문에네저는삼시세끼를다먹을수있을것같습니다私はミントチョコがとても好きなので三食ミントチョコでも楽しく食べられると思います。いやもう多分ねちょっと年齢がこう違うからだと思うわ。ちょっと内定が많이달라서그런것같습니다저는全部ミントチョコだともうダメかもしれない僕。저는새끼ミントチョコも안될것같습니다。じゃあこのお三方が紹介してくれるチョンジュよろしくお願いします。はい。ね이제전주이제먹힌리스트한번소개를해볼까요이제전주하면전주비빔밥이죠이제외국인분들이좋아하는한국음식1위로도뽑혔던음식인데요오아그렇게꼽히나는전주비빔밥보시죠오それでは전주の먹힌리스트食べたいものリストをご紹介しますまず전주といえば전주비빔밥ですよね外国から来られた方々にも最も愛される韓国の食べ物第1位に輝く전주비빔밥ですはいいや전주비빔밥いいですよねねあの비빔밥와皆さんよく食べられますか비빔밥자주드시나요먹어본적은진짜많은데전주비빔밥은한번도안먹어봤어요비빔밥은本当によく食べるんですけど가서는한번도안먹어봤어요전주に行ってはあまりないですね저는한번가서먹어본적이있어요오오私は行って食べたことがありますすごい어때요진짜맛있어요本当に美味しかったです애기때라잘기억은안나지만진짜맛있어요저도小さい頃なのであまり覚えてないんですけども美味しかったです저도이제전주이제가는이제전주에서들려갔는데이제어떤식당에간게아니라그냥들리는김에아한번먹고가야겠다해가지고휴게소에서한번아휴게소휴게소에서私あの전주님のレストランに行ったというよりはあのサービスエリアで食べてみたんですけどもとても美味しかったですあのよくねビビンパップの話になると目玉焼きの話になると思うんですあれ僕だけですかねケラニ焼きがちょっと많이나올것같은데요でこの目玉焼きをこう両面焼くか半熟で食べるかみたいななんかそれでちょっと喧嘩になったりすることもあるんじゃないかなと思うんですけど皆さんはどうかなと思いましてビビンパップ먹을때계란을바싹구울건지뭐반숙을먹을건지의견이갈릴텐데여러분은어떠신가요저희는무조건반숙반숙무조건、네、반숙저도반숙은퍽퍽해요僕たちは全員半熟ですね어じゃあ皆さん半熟ですか저분들은반숙이신가요 네, 네 반숙이좋아요반숙은반숙너무퍽퍽해요아래목장이집안의목장과이집안의목장과저도급이오가시게되는데스케도아목장아저는완숙반네반완숙
이 좋은 거 같아. 반완수. 아, 야리. 프로가 한 간죽가 이랬네. 야, 뭐 와가마만 한다가라 뭐. ではまだまだ あるんですよね, 선우さん. 네, 이어서 갈 곳은 바로 전주 한옥마을인데요. 일단 한옥마을 길거리 음식이 되게 유명한데 일단 문어꼬치, 단호박식혜, 바게트버거, 새우만두, 무지개 슬러시, 아 그리고 너무나 유명한 전주 초코파이까지 되게 많이 있는데 네, 아이스크림도 되게 유명하다고 합니다. 와, 와 맛있겠다. 続いてご紹介するのは 전주 강옥村なんですが 강옥村に 강옥村は ストリートフードで有名でして タコ串、カボチャ식혜, バゲットバーガー, エビ餃子, 虹色スラッシーなど またもう知らない人はいないほど有名な 전주 초코파이まであります. またアイスクリームも有名なんだそうです。 じゃあもういっぱいなんか食べ物の話してるじゃないですか今。 네, 계속 먹는 이야기를 하고 있는데요. 大丈夫ですか, 선우さん? 혹시 괜찮아요? 아, 네, 괜찮습니다. 大丈夫です. 大丈夫。なんか申し訳なくなってきて。 죄송한데요, 계속 먹을 거 얘기를 해가지고. 今ね、こう市場の話していただいたんですけど、 市場 よく行かれたりしますか? 시장 이야기도 나왔었는데 시장도 자주 가시나요? 와, 시장 옛날에 사실 연습 그 데뷔를 하기 전에는 약간 이런 거 할 때 부모님이랑 같이 따라서 간 적이 진짜 많아요. 데뷔 前に 오토산 오카산도 있어 있다 것도가 요가 ありました. 나るほど. 네, 시장에 가도 고 이런 나네 오야츠 みたいな 이빠았다리 するんですけど 뭔가 뭔가 자, 스키나 오야츠 みたいな 때 ありますか? 시장에는 여러 가지 간식이 있을 텐데 혹시 뭐 특별히 좋아하는 간식이 있을까요? 붕어빵 겨울에 붕어빵. 네. 저는 아니요. 시장 가면 특히 한국식이나 타이야키 됐네. 네, 저는 특히 꽈배기를 좀. 아, 꽈배기. 꽈배기. 아~ 설탕 듬뿍 발라가지고. 네지네지노 도넛가 스키데스. 고유 야츠ですよね. 에센스요네. 오이시ですよね. 하이. 데와ですね. 次. 마다마다 아るんですよね. 아, 네. 끝이 아니죠. 여기서 끝이 아닙니다. 아직 배부르긴 좀 일러요. 이제 전주 먹거리의 대미를 장식할 전주 남부 야시장. 네, 여기에는 삼겹살, 제가 제일 좋아하는 삼겹살 김밥부터 육전, 그리고 이제 선우가 좋아하는 불곱창까지 정말 없는 게 없습니다. 불곱창. 네, 아침부터 저녁까지 계속 먹을 수 있어요. 네, 마다 와리 데 아리마세. 마다 오나카 이빠이 한테 고마리마스. 전주 그르메 타비노 라스트를 가자르노와 전주 남부 나이트 마켓토데스. 코코니와 보크가 스키나 보크노 스키나 삼겹살의 김밥도 아리마스시 니쿠치지미 마다 소는 라이코브스데마르 불곱창 가레쿠치 곱창ですね. 혼토니 난데마르노데 아사카라 밤마데 히타스라 타베츠즈케루다케데모 스케줄을 메르코토가데키마시타. 하이, 아리가토고자이마스. 네, 다음 미테르 미나산모 소데스케도 皆さんも お腹今空いてませんか? 大丈夫ですか? 여러분들 지금 배고프시지 않나요? 사키 食べました. 아, 食べました? 何, 何, 何 食べたんですか? 뭐 드셨나요? 미역국. 미역국. 아, 와카메 스프. 와카메 스프. 誕生日じゃない? 아니요. 돈까스도 一緒に 食べました. 아, そうですか? いや、 스타미나 つけていただいてね 今 もう 活動中ですから もう はい 스타미나 つけていただいたらいいと思います. はい, では いよいよ 最後のチームになりました。最後の旅、飛んでいきたいと思うんですが、最後の旅先を案内してくれるのはニキさんとヒスンさんのマンマッツチームですよね。はい、マジマグマンマッツチームだ。はい、では紹介の方お願いします。はい、あ、여행은 자고로 모험과 도전 아니겠습니까? 아, 그렇죠. 네, 서피엠부터 짚라인까지 즐길 수 있는 강릉으로 떠나갑시다. 오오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 오
엔진 나무 믿고 따라와. 엔진 오렌지 스위트 고이. 갖고 있는. 네, 첫 번째로 저희와 함께 갈 곳은 강릉 안목해변 근처에 위치한 아라나비 짚라인입니다. 와, 짚라인. 이끄노와 강릉 안목비치에 위치する 아라나비 짚라인です. 네, 아라는 바다의 순 우리말이고요. 아름다운 바다 위를 나비처럼 훨훨 날아간다는 의미를 가지고 있다고 합니다. 와, 아라도요. 古い 한국어で 海を 의미する 説가 ありまして, 美しき 海の上を 蝶のごとく ふわりと 飛んでいく という 의미가 込められているそうです. 아, 皆さんのように じゃあ ふわりと 飛んでいかれてる わけですよね, ナビ처럼. ですよね. 今 ジップライン の 話も 出てきたんですけど, こう ジップライン って こう 木々の 間を ですね, こう ワイヤーロープ で ずっと ね, こう 下っていく 遊びなんですけど, ジップライン を やられたことある 方って いらっしゃいますか? 여러분 타보셨나요? 아, 예, 뭐, 네. 저 타봤어요.
そんな確率多いです。 그렇게 많이 타보셨나요? いや僕乗ったことないですけど。 どうでした? 怖くないんですか? 무섭지 않으셨나요? 아でも 思ったよりなんかジェットコースターよりもなんか怖くなかった覚えがあるんですけど、なんか山で運営しているジップラインに乗ったことあるんですけど、そうです。僕怖いの大好きで、いやなんかジップライン乗るのが好きでした。あ、そうなんですか。はい、ジップライン乗るのが好きでした。あ、そうなんですか。はい、僕も初めてなんかやる前、そのすぐ前のその 立っている状態がなんかすごく怖かったんですけど、はい、なんかやって中間に見ればなんか、ああ、これなんか景色もなんかすごく綺麗し、はい、なんかいい経験でした。まさに立っての무서웠는데타보니까경치도좋고재밌었습니다。でも皆さん結構ちゃんと乗れる、いや一つね実はね質問用意してきたんですよ。한가지질문을준비해봤습니다。もし、エンジンの皆さんとですね、旅行に行ったとしてですね、こうジップラインがあったら、 만약에 엔진 분들과 함께 여행을 갔을 때 짚라인이 있다면 이라는 상황을 가정해서 질문을 드리고 싶은데요. 보고모네 니타쿠니 쪽도 시키탄데스. 이것도 두 가지 선택지가 있습니다. 네. 1つ目はですね, 怖さを 耐えて かっこよく 乗る. 1번 무서워도 센척하고 탄다. 2번目はですね, いやいやもう怖いのは怖い、もう後ろでちょっと見とくみたいな. 2번은 아니다, 무서운 건 못 참으니까 뒤에서 그냥 바라본다. あ、怖いんですね。そうなんですよ。まあ、もしじゃあこの2択でしたら、どちらを選ばれるかなと思いまして、じゃあ僕はまた1、2と言うんで、また1か2で。はい、1、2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 、1
あ、さすがですよね。そうですよね。あの皆さんじゃあもうあんまり怖いのはあの怖くないってことですよね。絶叫マシンとかそういうのは全然余裕で乗れるってことですよね。여러분그럼탈것을별로안무서워하시나봐요다들아怖くないです怖くない怖くないですか。はいはいはい、はい、いや僕もねあのちょっと見習わないといけないなと思います。僕もずっと手こうやってますから。今お話ししてくれたこのお二人なんですけどどうですか。普段からチャレンジ挑戦みたいなものは結構楽しまれる方ですか。소개해주신두분은평소부터뭔가새로운도전을하는편인가요。あ、そうですね。僕興味が湧いたらすぐ何でもずっとやるっていう性格で、本当にそうですね。好きになったらもう一直線、一直線。はい、そうですね。ちょっと興味が좀생기면은바로해보는편입니다。ああ、いやそれがでも出てますよね。ね、그게좀나오는것같아요성격이。はい、감사합니다。저는생각보다새로운것들을많이하는편은아닌데그렇다고해서약간지루한건별로안좋아하는것같아요아약간계속새로운걸찾아야지뭔가약간풀리는그런스타일이어가지고좀그런것같습니다まあ思ったよりたくさん新しいことをするわけではないんですが退屈なのが嫌いなので何か新しいものはないかと探すタイプだと思います。いやでもこうやってずっと挑戦されてるからこそ今のこのね皆さんがあるんじゃないかななんていうふうにも思います。はい、じゃあ次のコースは何でしょうかね。ね、저희의다음코스는바로소핑입니다소핑오소핑네이제코스는서핑입니다네이제여름인데바다바다하면소핑을빼놓을수는없잖아요네그렇죠그래서딱트윈바다도보고신나게소핑도즐기고마무리로해물라면까지완벽하지않나요와해물라면최고매력와마지막만있어사진봐주세요もうすぐ夏ね夏といえばやっぱり海海といえばサーフィンは欠かせないと思います。大きく開けた海も見てサーフィンを楽しんだ後また締めには海鮮ラーメンまで食べたら完璧なんじゃないでしょうか。はい。그리고추가로강릉엔드라마도깨비촬영지영진해변도깨비그리고방탄소년단선배님들의앨범촬영지인향후해변도있습니다와아여기인기드라마도깨비의로케치영진비치야僕らの先輩の BTS さんのアルバムロケ地でもある향후비치もあります。오신기하네요처음알았다 방탄소년단선배님들의명곡인봄날앨범자켓사진이바로이향후해변에서탄생을했다고합니다와 BTS さんの名曲であるポムナルスプリングデイですね。このアルバムジャケット写真がここヒャンホビーチで撮影されたそうなんです。あ、そうなんですね。すごい。
네, 활동적인 여행을 원하시는 우리 엔진분들은 꼭 강릉에서 저희가 말한 것들을 다 즐겨보셨으면 좋겠습니다. 액티비티나 旅行가 싶다이 투 엔진の皆さんは 是非 강릉で 僕たちが 안내した 코스를 즐기시면 もらえたらなと思います. 네, 지금 강릉の方ですね 紹介していただきました. さあ、この3つのチームにはですね それぞれ テーマにぴったりの3つの都市の旅行コースを案内してもらいました。皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。またですね、紹介のなかったプサンやモクポの方には行かれたことありますか？プサン行かれた。モクポ、ソゲが없었는데、鹿児島に行って写真가요？プサンは어떤가요？ああ、저희가이제얼마전에이제부산원하시아페스티벌에서공연을했었거든요。그래가지고이제참여하게돼서저희가한번부산을다같이가게되었습니다。この間僕たちあのプサン원하시아페스티벌に参加できたので、プサンに行ってきました。うん、プサンといえばやはり海が有名だと思うんですけど、プサンの海はご覧になりましたか、皆さん？プサンはまだ行ってんだよ。바다는보셨나요？근데그때는안타깝게도이제스케줄때문에보지못했지만、あ、그래서좀안타까운게있었어요。 残念ながら忙しくて海を見ることができなかったので、ちょっと心残りです。じゃあプサンといえばあとあの食べ物、グルメも有名じゃないですか。なんかこうスケジュールの前とか後とかに食べられたものとかありますか？プサンはと、美味しいものもたくさんあると思うんですけど、もう、都心で있으신가요？그때저희가그돼지국밥 うん、あったあった。ビビンバを食べました。本当に美味しい。ビビンバを食べました。デジクッパとミリミョンを食べました。わあ、いいね。喜んで。ジェペイボリシュ。ジェペイボリ。めちゃくちゃ美味しい。本当に美味しい。本当に美味しいですか？本当に美味しい。え、ちょ、水浴と来たわ、そういうの。ペニョギンか？ペニョギンか？ね、なかなかプサンの手軸パップ の味をですね、なかなかソウルで味わえることもないですから、ソウルだとちょっと먹기힘든음식이니까요。もう美味しいやつですね。美味しいやつは。はい。では次、木浦の方もですね、プサンと同様、まあ海で有名な都市なんですけど、木浦といえば何か思い出すメンバーの方っていらっしゃいますか？あと木浦が있는데、木浦하면뭐떠오르는게있는멤버분계신가요？ 저도 이제 친척분들이 되게 목포에 계셔가지고 자주 어렸을 때부터 갔던 기억이 있습니다. 근데 오. 이제 목포에도 이제 부산이랑 되게 비슷하게 이제 먹거리가 되게 많고 그만큼 되게 저도 이제 맛있는 거 되게 많이 먹었던 기억이 있는데 뭐 대표적으로는 이제 일본어는 어떻게 말해야 될지 모르겠지만 콩물이라는 게 있어요. 근데 이제 콩물? 그러니까 그 우유처럼 네, 이제 약간 두유? 갈아놓은 물 아~ 맞아요. 아~ 콩물. 이제 거기에 설탕을 같이 넣어서 이제 돌려가지고 그냥 그 자리에서 그냥 바가지로 이렇게 마시는 거거든요. 우와, 우와. 아~ 진짜 맛있어. 시원하겠다. 저는 친척이가 목포에 다 오세 있는데, 幼い頃からよく行ったんですけども, 목포도 부산と似たように, 맛있는 그릇이 많았대. 맛있는 것을 많이 먹었던 기억이 있습니다. 특히 콩물というんですが, 直訳すると 豆水というふうになるんですけども, 豆乳みたいなものですね. そこに砂糖を入れて飲むんですけども, とても美味しいです. じゃあ 목포에 行く 前に 何か 教えて 下さい. ではですね、このエンハイフの皆さんと共に楽しむこのエア旅行、いかがだったでしょうか。皆さん楽しまれましたでしょうかね。楽しかった方は叫び声で答えください。皆さん楽しかったですか？はい、本当に楽しかったです。ありがとうございます。エンハイフの皆さんに案内してもらったエア旅行はちょっとここまでなんですが、 せっかくですね、こうやって来ていただいたので、なんかこのまま終わるのもちょっと若干もどかしいという気持ちもありますので、エンジンの皆さんより SNS を通じてですね いただいた質問をいくつか紹介してみたいと思います。이번에는 SNS로 팬분들께 모집한 질문을 좀 드려보도록 하겠습니다. 네. 자,いいですか? 1つ目の質問です。 첫 번째입니다. モーニングコールをしてください。モーニングコール。これはあれですね、質問ではなく、お願いになりますね。自分にはやっぱちょっと不太義で。どうですか、モーニングコールしてくださいと言われてるんですけど。おとんがや、モーニングコール。これはやはり、イセギヨンギ。あ、ちょよ。イセギヨン。僕ですか？モーニングレップ。モーニングレップ。イロナクウェイズ。起きろ。起きろ。起き。 エンジン朝です。起きてください。起きてください。もう今頃録音された方もいらっしゃるんじゃないかな。本当に녹음하시는 분들 많이 계시고。それで本当に起きる方いるかもしれないですよね。실제로 사용하실 분이 계실 것 같습니다. 오, ありがとうございます。じゃあ2つ目の
質問です。2번째 질문입니다. 憂鬱になりがちな雨の日を楽しく過ごすアイディアはありますか? ということなんですけど 비가 오면 우울해지기 쉬운데요 즐겁게 보내는 아이디어가 혹시 있으신가요? 저 같은 경우에는 이제 뭔가 감성진 그런 카페에 가서 와우. 책을 보면서 이제 따뜻한 아메리카노 한 잔을 딱 하면서 보내면은 정말 좋을 것 같습니다. 예간이 돼서. 역시 오샤레나 카페에 있대 혼을 読みながら, 마타 커피를 飲みながら 過ごせば 유유한 기분을 극복できるんじゃないかと思います. 드라마 돌아れてますね. 정말 한 장면 같습니다. 예, 그래서 성훈 씨가 やるから 格好いいんですよ. 아무래도 그 성훈 씨 하니까 이제 멋있는 것 같아요. 그리고 속에는 재즈とか 클래식과 組み合わせは, 네, 最高だと思います. 야, 格好いい. 재즈とか 클래식なんで 俺も 倒れちゃうわ. 자, 3つ目の 質問になります. 세 번째 질문입니다. 幼少期の あだ名は何ですか? ということなんですけど 어렸을 때 별명이 무언가요? 皆さんありますか? 별명? 저는 그 제 본명이 제이크인데 이제 제이크를 이제 제이키라고 많이 불렀어요. 제이키. 제이키. 호주인 줄 알았어요. 혼명なんですけども 友達から 제이키と 呼ばれてました. 제이키 可愛らしいですよね. 귀여운 것 같습니다. 皆さん他の方は何かなかったですか? あだ名 또 있으신가요? あんまりないみたいですね。 じゃあ皆さん名前で呼ばれてた感じですか? ちっちゃい頃は 친구들이 이름으로 불렀나요? 3년 전도 어렸을 때인가요? 그쵸. 그럼 제이 형 쫑생도 그 같죠? 아 쫑생! 쫑생! 캐치ですかね? 僕は今日記で活動してるんですけど 本名がリキって言うんですよ。でそれで 家族とか友達はいつもリキリキって言ってくれました。リキ、ニキニキ。本名だってことですもんね、そちらはね。はい、そうですね。やっぱりかっこいいですもんね、リキってこうね、力ですからね。はい、お願いします。では続いての質問になります。3巡目だ。今年も新学期が始まり、始業式から 約1ヶ月半経ちましたがまだクラスに馴染めません。なので友達の作り方を教えてくださいとのことなんですけど 새학기가 시작한 지 한 달 반 정도 지났는데요. 아직 반에 잘 적응을 못 하고 있습니다. 친구를 잘 사귀는 방법을 가르쳐 주세요. 도대체가 미어서 어렵네요. 무섭시ですね. 사실 친구를 사귈 때는 솔직히 먼저 다가가는 게 진짜 중요하다고 생각하는데 그러면은 뭐 그 친구도 기다리고 있을 거 아니에요. 누군가 저한테 오기를. 그래서 서로 기다리면은 서로 이렇게 안 친해지니까 그냥 마음을 굳게 먹고 먼저 다가왔으면 좋겠습니다. 감바데 구다사이. 맞습니다. 자기니 지분から 아유미요르노가 大切なんじゃないかないかなと思います。友達もきっと待ってると思うので勇気を出して自分から歩み寄ってみてください. めちゃめちゃ男前な一言ですよね。 멋있는 말인 것 같습니다. いやでも本当そうだと思います。あのぜひねあの自分から一歩踏み出してください。 네,どうぞ. はい、では最後の質問になります。マジマッチ質問でよ。人生で一番最初に買ったアルバムは何ですかということなんですけど、가장 처음 사본 앨범이 어떤 건가요? ありますか？何か BTS 先輩の Wings 앨범が始めたの 앨범でしたんですけど、ですけど。BTS さんのですか? 피땀 눈물. これでもそんな 何年ぐらい前のですか? 15年? 15年 程度? 15年? 2015年。 6年ぐらい前ってことですか。一番最初に買ったアルバムが6年前なんですか? 가장 처음 산 게 6년 전인가요? うわすごいですね。僕なんか 20年前、 30年前。 30年前쯤에 샀을 거예요. 좀 말하이스기잖아요, 제이크さん. 지금 너무 웃으시는 거 아니에요? 제이크. すみません。いいえ、全然いいです。いやでもまあ BTS 先輩のアルバムを最初に買ったってことですよね。あ、まあそうですよ。大先輩、まあ先輩になりますもんね。 はい、ありがとうございます。ファンの皆さんよりいただいた質問はね、ここまでになっちゃうんです。ごめんなさい。先ほどね、ご紹介した質問をくださった方々にはですね、エンアイフンのこのサイン入りアルバムを皆さんプレゼントさせていただきます。おめでとうございます。わー、おめでとうございます。はい、ということでですね、最後ではもうそろそろ時間になってきちゃった
ったんですけど、最後ね、あのファンの皆さんに一言ちょっとお願いしてもよろしいでしょうか。마지막으로팬분들께인사한번부탁드리겠습니다。네오늘저희와함께떠난랜선여행이어떠셨을지궁금한데요。오늘은이렇게상상만으로만하지만이제나중에는기회가되신다면이렇게한국에꼭오셔서저희가오늘추천해드린이런여행지들리시면서맛있는것도많이먹고하면서직접경험해보셨으면좋을것같습니다。僕たちとのエア旅行はいかがでしたでしょうか。今日は想像でまた写真でという形になりましたが、近いうちにぜひとも韓国にいらっしゃって、僕たちがおすすめした旅行先に行って、食べて感じて韓国の楽しさを満喫していただけたらなと思います。はい、ありがとうございます。僕もですね、普段はね、役者をしてるのでなかなかアイドルの方たちと一緒に仕事することなかったんですけど、すごい皆さんに刺激をもらいました。本当こちらこそありがとうございました。本当ありがとうございました。でさあ、いやそんなみんなで言われたら俺も帰っちゃうよ本当に。でこの後ですね、皆さんご存知のようにステージが準備されております。なのでですね、一度こちらで ENHYPE の皆さんは少しの間退場となります。はい、はい、では一度こちらの方で、準備していただいてですね、お待ちになって、皆さんの舞台を準備していただきます。はい、はい、ありがとうございます。どうもありがとうございました。たくさん期待してください。いたわよ。